通路中までお進みください。通路中までお進みください。追加船からのご乗車お願いいたします。直通途中、閉まるドアにご注意ください。閉まるドアにご注意ください。止まりましても降りる方を先にお通しください。足元ご注意ください。高速モードです。お待たせいたしました。3番乗りは新海地域の発車です。まもなく4番乗り場に当駅止まりの電車が参ります。ご乗車にならないよう願います。黄色い線の内側へお下がりください。4番乗り場到着の電車、この駅までです。ご乗車にはなりません。後期止まり、この駅までです。足元ご注意ください。ご乗車ありがとうございました。神戸周辺4番乗り内側へお下がりください。停車駅は新海地、高速長田、板宿、月見山、山陽須磨、滝野茶屋、山陽垂水、舞子公園、山陽若市、東二見、高砂、新井、大城、白浜宮、鹿浜です。足元の丸印1番から6番でご乗車ください。ご乗車の際には足元にご注意ください。4番乗りは直通特急次は新海地に停まります。降りる方は先にお通しください。
4番乗りは直通特急の発車で特急の方ご注意ください。4番乗り場の電車が発車します。扉が閉まります。ご注意ください。4番乗りは閉まる側にご注意ください。まもなく3番乗り場に新海地行き特急が参ります。黄色い線の内側へお下がりください。足元の丸印1番から8番でご乗車ください。この電車は新海地で西洋姫路行きつぶさん連絡します。3番乗り場は新海地行きで止まりまして降りる方は先にお通りください。先ほどご注意ください。高速道路電車動きます。ご注意ください。電車動きます。4番乗り場到着の電車、この駅まで神戸止まりです。ご乗車にはなれません。この駅まで神戸止まりです。